毎週月曜日から金曜日までここ茨城県牛久市の情報は全世界にお届けしておりますチャンミュー TV。 私司会の牛久が大好き地域は一つの大きな家族がモットーのチャンミューです。どうぞよろしくお願いいたします。はい、そしてはい、金曜日でギラッキダンスペースツアー団長ののじこです。よろしくお願いします。はい、よろしくお願いいたします。というわけで毎週金曜日は私チャンミューとのじ団長と一緒にお届けしていきたいと思います。女子力コンビ、女子力コンビなのに今日私今日ねドスッピンじゃないですか。ほぼすっぴんで来てしまいました。眼鏡も今とかただおばあちゃんとしてますけど大丈夫ですか。今日ね、はい、今日ね、はい、眉毛描くの忘れちゃったの。眉毛ないの、爪だけキラキラしておばあちゃんだからまだ声治ってないでしょ。えまだ喉本調子なのな。全然調子ないよ。なんかまだ低いもんねそう、ずっと治ってないんですけどね。いいんです、あ、いいんです、ね、しばらくこれでいきたいと思います。ここら辺にキビもできてるし、はい、もう最悪ですねコンディションはまあそういう部分もあります。はい、まあ、一生懸命お届けしていきたいと思いますので、はい、よろしくお願いいたします。早速本日の日付の確認ですね。本日はちょっと違う気がしますけれども3月の11日の金曜日でございますね。はい、まあ、出てきてます、出てきてますね。はい、ごめんなさい、出てきますね。はい、はい、3月11日金曜日第907回目のチャンミョン TV でございます。まあ、今日は 3.11 ということで、はい、そうですね。2時46分、うんうん、黙祷とかしてましたか。黙祷みんなしてましたね。はい、そうですね、はい、私もね事務所でしてましたけれども、あっという間に5年が経ちまして、5年経ったって感じしないの。もうそんな早いな5年、うん、って気がしてしまった、うんうん、そうだね。カチュースたちは長かったんだろうという感じはするけどね。そうだね、そうだよね、うん、まあでもなんかあれですね、うん、あっという間なようであっという間でないというか、うんうん、ちょっといろいろ考えてしまいますよね。そうですね、まあ、そう、みんなにどこにいましたかって言って、うん、テレビ局とかで結構インタビューとかしてましたけど、うん、職場のね、普通に、うん、私も職場、職場のトイレ掃除してる時に、うん、じゃあ水止まっちゃわないのか。いや、井戸水だから止まらない。わかんない、その時にもうもはや記憶にないよね。トイレ掃除したけど、うん、トイレ掃除終わるか始めるかぐらい、うん、だから水とか撒いてなかった、うん、だからもうちょっと掃除ってなったんだけど、うん、すごい勢いで売り始めたからやばいってなって、うん、バッてドア開けたら廊下のあの棚がガッシャンガッシャンになって、うん、これマジでやばいと思ったけど、あ、いや、あの、うん、トイレだからまだ一番安全なはずだと思って自分を心落ち着かせて、うん、こうグラグラしながらトイレに行って、うん、え、その日帰れた？帰れた、普通に、うん、まあ、皆さんもあの時何をしていたかっていうのですね、まあ、もしあの教えていただけたら送っていただいて、うん、ちなみに私は職場にいて、うんうん、あれはね、呼吸ができなくなった、うん、死ぬかもしれないと思った、うん、テレビから流れてくる映像を見てもあ、うん、日本は終わるのかって思ったもん、うん、だって、うん、窓から爆発してるみたいなのが見えたりとか、うん、なんかこう他ビルとか曲がってるんだもん、うん、まあ、5年しました、はい、まあね、じゃあそんな今日 3.11 の日ですけれども、うん、まあ、いつも通りチャンミュー TV 始めていきたいと思います。はい、その前にですね、いつものこの牛乳の前に提供パフパフ、はい、はい、パフパフ、どうもタバスクです。はい、おかえりなさい、はい、ごめんなさい、いえいえ、ですね、コメントしてます。はい、エゼクタスさん、はい、おかえりなさい、チャンミュー団長、ただいま、おかえりなさい、タカちゃん、はい、おかえりなさい、チャンミュー団長、つくれ、今日の在京1時間、今日は1本前の電車に乗れたよ、よかったね、エゼクタスさん、はい、あ、チャンミューの髪もプリンだって来てます。あ、バレちゃいましたね、プリンってですね。マゾクさんが、はい、こんばんは、ビレちゃんと私も顔にでっかいニキビできてますよ、ほら、だそうです、以上です。はい、皆さんコメントありがとうございます。まあ、今日もね、うん、いろいろとお届けしますので、うん、皆さんぜひあのコメントくださいね。で、私これ忘れてたね。あ、そうだね、そう、まあ、今回またしても桜餅ということでね、今日ね、うん、あのノジのコーナーで桜餅食べようかな、まあ、と今日あのいただきましたので、ね、はい、そしてノジは、はい、春よ来い、うん、寒くねってことでね、スノジコあったんですけど今日も寒かった、ね、ちょっと風邪ひくよこれね、地域ちょっと今ここ何日間か微熱が続いてましたね。あら、風邪か、大丈夫、インフルエンザにならないですか。インフル B
いいかもしれなくて検査しに行ったんだけど出なかったね。でもこれいつものやつかもしれないからね、前回と一緒のパターンかもしれない、うん、もしかしたらビー映しちゃうかもしれないけどね。そうですね、その時はその時で、はい、まあ、皆さんごめんなさいということで、はい、はい、じゃあ早速いつものコーナー牛乳の前に提供さんのご紹介をしてですね、はい、牛くんのニュースをお届けしていきたいと思います。ではトミさんスポンサーさんどうぞ。チャンミオ TV は佐藤新聞穂様、高萩カントリークラブ様、筑波中央法律事務所様、株式会社染谷生活支援部様、ツインギー&パラダイス様、旬の台所レンコン屋様、旬の台所シャンシャンタツ様、うまみどころ新月様、株式会社山陽ホーム様、南部コーヒー様、塚本産業株式会社様、野口ハウジング株式会社様、ナイトスポット桜様、化粧品提供はタイヤス様の提供でお届けいたします。3月からですね、うん、新しくスポンサーさん増えました、はい、有限会社渡部商会さんですね。皆さんどうもありがとうしくでございます。まだまだスポンサーさん大募集中ですので、はい、もしもねご興味ある方はこちらまでご連絡いただければと思います。ぜひぜひ。じゃあ続いてのコーナー参りましょう、はい、牛乳です。では本日の牛乳こちら、よっこらしょパン、はい、かりんとうで茨城の味発信ということで、うん、あれですね、コルカリーノさんが新しくですね、あのかりんとうを発売しましたので、そちらのニュースご紹介していきたいと思います。5月に三重県で行われます主要英国首脳会議伊勢志摩サミットに合わせて、つくば市で科学技術、科学技術大臣のあれがありますよね、開催されるのを記念しまして、かりんとう製造販売業のコルカリーノさんが、はい、牛久市、まあ、女化け所にありますね、はい、茨城の味を取り入れたかりんとうの販売を開始したということでございます。味が、はい、7種類あるんですけれども、はい、栗、そしてイニシエ味噌、これ山市味噌さんのイニシエ味噌、うん、そして日立秋そば、うん、で完熟メロン、うん、浅摘みいちご、うん、甘酒、うん、七色醤油で、伊勢志摩サミットじゃなくてこちらの筑波の科学技術、うん、あれだね、科学技術大臣のやつには、うん、G7 には、先進国の7カ国が参加することから7種類になりましたよということで、これ何、科学技術総会合って読むの、うん、この科学か科技総会合って訳されちゃうとよく分かんなくなっちゃうんだけど、うんうん、を記念して地元の人だけでなく茨城のさまざまな味をかりんとうを通じて世界に発信したいと話しているということで、まあ、いずれもね 50g で324円、300円プラス消費税ですね、はい、で、牛久市夜名化けにあります、直売所のほか東京銀座の茨城県のアンテナショップ茨城マルシェや茨城県内の観光地一部スーパーなどで販売しているということで、お問い合わせは、コルカリーノまでお願いしますってことなんですけれども、こちらね、うん、おすすめです。おうおう、私全部食べまして、ほうほうほう、どうした、すごい美味しかったんですけど、うん、まあ、イニシエ味噌はねみんなよく食べたことあると思うんですよ、うん、ね、あとね、あのね、浅摘みいちごも食べたこと、うん、あ、ないかな、なんか秋そばとか食べたことあるでしょ、ないな、栗もないか、ない、これねすごく美味しいの、イニシエ味噌と、お前なんかワインか何かぽいやつを、うんうんうん、あの24の赤ワインだ、赤ワインか何かを24のやつ主題の時にモデル出したのが、私ブルーベリーと間違えたんだ、あ、そうそうそう、惜しかったねってやつ、そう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 、あれね、悔しいですけども、うん、あのね、でもね、写真でね、うん、これあればすぐに出したいなと思ったんですけど、うん、あるかな、あのね、なんていうの、写真もすごいおしゃれなのよ、うんうんうん、これだね、いい写真がありましたので、ちょっとコルカリーノさんの写真をお借りして、うん、はい、ちょっと見せたいと思いますけれども、これ、ね、なんかいっぱいあって迷っちゃうんだよね、いつもね、うん、どれにしようかなって十何種類ありますか、こちらですね、こんな、あ、大丈夫、はい、まあこんな感じで、本当にね、7種類あるんですよ、ちょっとね大きくご紹介していきたいと思いますけれども、ホロアマジグリ、うんうん、ホロアマ
な栗と西エミソと日立アリソバとザスカこの完熟メロンって、うん、あのね色もメロンっぽいし、うん、味もね本当にまあメロン果汁、うん、なのよ。まあそりゃそうやろな。を、うん、なんていうの、あのちゃんとしたメロンを使って、あのさ丸ごとメロンソーダみたいなさ、あ知ってる？本物のメロンじゃないけどメロンって歌っているやつではなく、本当にちゃんとしたメロンからメロン果汁を取ってますもんね。そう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 、うん、そういうことを言いたかった。それを言いたかった。あ、本物の果汁を使っています。 そのメロンを使ってる。なるほど。くり抜いたメロンのあれを使ってメロンにしてるんです。うーん、高そうやな。そうだと ね、なのに324円で売ってます。そしてですね、まだまだありまして、ちょっと私がアップになってして嫌なんですけども、ねこのね、うん、よいしょよいしょ、あのあなんか大切な写真が、まあいいや。でねでね、うん、でねこのさっき言ってたいちご、うんうん、これあいちごのすごい有名なあの何農園だっけ。わからない。あ忘れちゃったよ。大切な大切な情報を大切な情報を忘れちゃった。なんだったっけな。あそこのいちごです。どこでしょうね。忘れちゃった。何あなんだっけ、あの有名なあそこ、あの千引屋とかにも出してるいちごなんです。思い出してこれ永遠に思い出すと応援する会社としかない。ごめんなさい。あのあそこですよ。今ね、活発くん調べてくれんじゃない？あーダメだ、絶対に出てこない。あのね、うん、すごい美味しいあのいちごです。大きくて美味しくて、あの超美味しいいちごなんです。あの、うん、私食べたんですこの間。え？平田農園？この前食べたのに忘れちゃったから悔しいよね。そう、あ村田農園、惜しかった。あー残念でしたね。そう、村田農園、村田農園さんのあれですよ。鉾田の。そう、まあ鉾田有名ですからね。そう、ね、うんうん、村田農園さんのいちごは千引屋とかですごい高価なものなんですよ。それを使ってる、またそのメロンと同じ下りですよ。なるほどね。で324円ですから素晴らしいですね。素晴らしいんです、コストパフォーマンス、うん、お得でね、うん、ちょっとこの写真に途切れちゃってるんだけど、うん、甘酒っていうのは月の石像さんっていう、うん、なんかあのすごい美人のおかみさんがね、うん、やってる、うん、あのねところの甘酒で、これもすごい美味しいんです、うん、そしてねその隣にね、うん、ちょっとね七色の醤油って書いてある、うん、醤油味のかりんとうがね、うん、残念ながら映ってないんですけど、軽くしか映ってない、ね、軽くしか映ってないんですけど、うん、別の写真には映ってるんですけどね、うん、このね七色醤油が、うん、その G7 の開催地でありますつくばをちょっと出したいってことで、うん、沼屋本店の醤油とあと、うん、あの美代子の七味っていう七味を使っていてね、うん、それがねあのねなんと、うん、私がこれいいじゃないですかって言った。あ、どういうこと？これいいんじゃないですかって言った。あ、うん、その七味を使ったらいいんじゃないですかって言った。そう。あ、それまで使う予定なかったけど。そう。ジャミオさんは七味入れた方が美味しいですよ。うん。ちょっと違うけど。違うの。うん。でもおすすめしたの。関係した。ご紹介したの。はあ、ははあ。ご紹介したの。ご紹介したの。つないだのね。そう。あ、なるほどなるほど。お醤油屋さんと。七味屋さんをご紹介してできたの、うんうん、おすごいじゃないですか、チャンピオンさん。それは G7 に関わってると。私は G7 に関わってます。チャンピオンさん、ちょろっとだけ G7 に関わってるんじゃないですよね。関わってるの。なるほど、なんか全然うまく説明してくんないからよく分かんなかったけど、やっと意味分かりました。そう、なのに、うん、写真が切れてて、うん、説明ができなかったんですね。なるほどね、まあ、そう思いますね。すごい、あれはね、このね、ちびっこからおばあちゃんまで食べると、うん、なんか七味のこと七色って言ったりとかするんだって。へえ、あ、なるほど、だから七色醤油なの。と、はあ、G7 にかけて。なるほど、素晴らしい作品ができましたね。素晴らしい作品ができたんです。作品ですよ、こうなってくると。そう、商品とか作品だね。そうです、芸術です。あのプチプロデュースですね。そこまでいっちゃいます。
ちょっと かませていただいたぐらいの方がいいじゃないですか。プチプロデュースまでいっちゃいますか。あ、それダメだね。ダメですよ。それは5回読みます。ご紹介しただけです。ただ縁をつないだね。そうです。そうです。地域は大きな一つの家族ですから。そうです。家族と家族をつなぎ合わせるのがチャンミョン TV の仕事ですからね。そうです。さすがです、チャンミョンさん。だからそういう商品開発みたいなのがあって言ってください。大きく出たね。紹介しただけでも大きく出た。商品開発した気になって、この意味分かってない。ちょっと意味分かってないよね。じゃあじゃあ、だからもしなんかこういうのがって言った時に、私は味は分からないから、こういう人いるなと思ったら、こうチュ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 って。なるほどね。どうですかね、縁をつなぐことはできますよ。うん、なるほど。ぜひよろしければ、商品開発をね、一助として使っていただけることが大したことしないんですけど。あとで大きな声でね、あの、私はプロデュースしたって言い始めます。気をつけてください。いや、言わないですよ。今回も言ってなかったから ね。 なるほどね。今まで言いたくて言いたくてしょうがないの。ブズブズしてた。はい、ということでございました。じゃあコメント届いてないですか。大丈夫かな。届いてますよ。あ、よかった。プチプロデュースの話が長くてなかった。あ、ごめんなさい。申し訳ない。すごい長かったんで、待ってました。ごめんなさい。はい、ですね、はい、セッターさんが、震災の時ですね、私は、時刻、会社の会議室で会議してました。で、カリアンさんがですね、チャンピオンの事故団長疲れ、震災は泉谷で迎えたあたりです。YouTube に地味な動画を投稿してありますだそうです。で、あいかちゃんが、ただいま5年前のことを思い出すのも大事なこと、風化させない。そうです。で、タカちゃんが、去年は東日本大震災から、あ、今日ですね、今日は東日本大震災から5年、仕事の時だったな、電車が止まって車で送ってもらった。はい、ここまでが震災のコメントで、カリアンさんが、ちゃんみを逮捕されたタレント女優にちょっと似てない。カリアさんがまた久々のコメントなのに失礼しました。はい、本当に失礼です。わかんない、僕もカッパツくんもわかんないですけど。で、セッターさんは、チャミア的には辛いものが得意。はい、はい、以上です。はい、カリアさんのコメントがちょっと謎なんですけども、あれでしょ、タレントの、そう、タレントお医者さんの架空請求して、水増しして、不正で何千万円か稼いじゃった人って、でただすっぴんだからってだけですよね。え、すっぴんでったの、捕まって、捕まった時がすっぴんだったんだよね。あ、ただすっぴんなだけですね。あと、髪の色とかはもうちょっとあっちの方が明るかったと。そうね。見てます。髪型とかすっぴんっていうとこじゃない。眉毛ないっていう。そうですね。コメント以上です。はい、ありがとうございました。はい、というわけで、以上ですね。はい、地区のニュースお届けいたしました。いや、もうでも美味しいかりんとうなので、ぜひ皆さんもですね、召し上がっていただきたいと思います。あの、おなばけで買えるし、茨城マルシェでも東京の方と買えますからね。はい、というわけで、はい、以上、牛久のニュースでした。続いてですね、牛久市の警察署さんからのお知らせでございます。原稿私、お届けしましたっけかね。はい、はい、じゃあ行きましょう、こちらです。おい、どうも、ウイス四十郎でございます。おかえり。ただいまでございます。はいはい。ですね、今日はですね、茨城県内の死亡事故2人、はい、で、牛久警察署管内はですね、0件です。で、物件事故が16件と、物件事故がちょっと多いです。多いね。はい、多いね。悲しいです。減らないですね。ちょっと悲しいですけども、はい、こんな感じでおります。はい、ありがとうございます。はい、指示路でお伺いし、はい、ありがとうございました。はい、そしてね、あのね、牛久市内でね、今日偽電話詐欺がありましたのでお知らせします。はーはーはー。牛久市内の高齢者の方がお住まいのご家庭に、保険会社の安藤、この間安倍だったんです。なるほどね。安藤と名乗る男から不審な電話がかかってきたということです。犯人は、高額医療の申請書を送ったが締め切りを過ぎている、すぐに最寄りの ATM に行って手続きをしてほしいなどと話し、 ATM 機まで誘導し、 ATM 機を操作させて、現金を振り込ませようとしたということですね。このような電話、不審電話でございますよ。不審な電話、偽電話詐欺でございますので、110番また牛久警察署までお知らせくださいということでした。はい、まだ減りませんね。ねー、いや、なんてやるの。はい、はい、でございました。うん、じゃあ続いてまいりましょう。牛久市観光協会情報でございますね。5対1開催ということで、はい、まあ、2ヶ月に1回開催している牛久のですね、最大級のフリーマーケット、はい、5対1が、4月の10日に開催されます。牛久のね、中央障害学習センターの、駐車場で
行っておりますので皆さんぜひ足を運びください。まだね、あのね、うん、出店者も募集していましたので、出店者の、したいな、出店したいなという方ね、あのぜひ、ご連絡よろしくお願いします。そしてキャンティークラシックを飲もうということで、なるほど、牛久の友好都市のクレーベインキャンティー市の名産のワインのキャンティークラシックを市内で飲んだり買えるようになっておりますので、ぜひお買い求めください。飲んでみてください。じゃあ次、牛久市内の桜の名所というわけで、いいですね、こちらですね、じゃじゃーん、まあ、こんな感じで桜の名所ございます。はい、ね、稲荷川外堤、牛久市観光あやめん、シャトー神谷、日立の桜公園、牛久運動公園、上池浸水公園、牛久自然観察の森、牛久大仏、筑波南奥原工業団地と、というわけで、まあね、これよりももっともっといっぱい桜の名所あるんですけれどもね、牛久市観光協会さんに紹介されていた桜の名所はこんな感じでございます。はい、ぜひ行ってみてください。ぜひぜひ、ね、もうそうそうシーズンになりますからね。そう、お花見とかいつもする？劇団で結構毎年やってるところはあるかな。でもここ最近やれてないのが、なんだか寒かったりして、時期がみたいな時があったりするよ、でも結構毎年やってる。どこでや、シャトー？シャトーかな、あそこが。あ、大丈夫、大丈夫ですよ、かったです、あの桜祭りもね、始まりますからね、あのぜひ皆さんに足をお運びいただきたいなと思います。19日からかな、桜祭りはね、まあでも今結構観光バスいっぱいシャトー止まってます。あ、そうだ、もうこの時期からいっぱい人来てるみたいですので、ぜひ皆様足をお運びください。はい、じゃあ続いて牛久市情報に参りましょう。牛久らしくを解説しましたということで、パパとママのための子育て情報サイト牛久らしくを、今回ですね作ったということで、3月の1日にオープンしてるんですけども、まあ、子育てに特化した情報がね、見やすく分かりやすく掲載されてるということで、まあ、いつか、私も見ることがあるのかもしれないと思いながら、ね、妄想しながら見といたらいいんじゃないですか、もう今のうちからね、勉強のために。そうですね、勉強するのはね大切ですか、大切なことですので、ちょっと勉強していきたいと思っておりますが、皆さんもぜひですね、チェックしてみてください。続いて日本語講師のボランティアを募集ということで、これ資格を持っている方ですね、牛久市国際交流協会主催の日本語教室で教えてくださるボランティアさんを募集しています。応募条件が4つ、まあ、この中のいずれか1個が当てはまってればいいんですけど、日本語学科を主専攻副専攻した方、日本語教師育成講座養成講座を420時間終了した方、日本語教育能力検定試験の合格者、して日本語講師ボランティア養成講座を終了し、外国人に日本語を教えた経験のある方、まあ、どれでもいいので、どれかね、いずれかをね、はい、持ってる方いらっしゃいましたらご応募くださいということで、まあ、各学期毎週木曜日なんだって、で午前とあとまあ夕方のクラスとあるみたいなんですけどね、あとまあ教室の運営にも協力してくれる方だと嬉しいなということでした。学生は NG でございます。で3月の22日の火曜日が必着となっておりますので、あの申し込みの書類に、持ってきてくださいということでございます。まあ、詳しくは牛久市国際交流協会の事務局までですね、あのお問い合わせいただければと思います。市民活動家さんの中にあります、よろしくお願いします。続いてカッパメール地域安全情報からなんですけれども、牛久市のご家庭に偽電話詐欺の電話がかかってきていたそうです。犯人国民生活センターの職員を名乗り、あなたの情報が漏れている、取り消しますかなどと嘘を言って家族を騙そうとしたと。このような電話は後に現金を要求する偽電話詐欺に発展します。不審な電話がおかえりなさい、かかってきた時は、110番または牛久警察署0298710110まで通報してくださいということでございました。まあ、たくさんたくさんありますけれども、 そんな感じでございました。鼻水がずっときましたけどね、以上、牛久の情報をお届けいたしました。それでは週末のお天気をですね、牛天でご紹介したいと思います。タパスクでーす、その前にコメント来てます。タカちゃんですね、タカちゃんがですね、昨日茨城県内の交通事故2人か残念、タカちゃんもう一回、今度は安藤を名乗る偽電話詐欺かけしからニュースが なくならないな。そうです、で満足さんが今日笠間から八里に向かう途中、乗用車とトラックの衝突事故現場に遭遇しました。衝突、あ、そうです、衝突、
セプターさんが牛久らしくのホームページをリンク上げてくれています。ありがとうございます、はい、ありがとうございます。カッパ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 というわけで土曜日の天気いきたいと思います。はい、土曜日はですね12日ですね、12日の土曜日、晴れ、最高が9度、最低が7度、ずっと晴れです、うん、で日曜日大事な時ですね、これ牛グリーン作戦です。そうですよ、牛グリーンの時ですけども曇りです。大丈夫かな。で最高気温が10度、最低が2度、はい、今のところ雨は書いてなかったですけども曇り、曇り、寒いね、またね、風邪ひかないように防寒対策をしっかりしていかないと。まだまだ寒いです。はい、で月曜日、14日の月曜日はですね、はい、曇り時々雨、あら雨が降る、雨降ります。でこの日ももっと寒いです。最高気温が7度、最低が4度。はあ、もっと寒いって言ってた、さっき2度じゃなかった。2度、ただ最高気温が7度までしか上がりません。月曜日は、日曜日は10度まで上がりますので、はい、そんな感じのお天気でございます。カッパカッパですカッパ、以上です。何かカッパカッパって言うように戻った、ね、カッパカッパカッパっていうキャラじゃなかった気がしたんだよね。はい、ということで以上牛久のニュースもろもろお届けいたしました。はい、これちょっとやっぱりもうちょっとね、髪の毛をどうやったらこうナチュラルに見せられるかな。はい、まあ美容室に行くのが一番いいかもしれない。美容室行ってないね、またしばらく、うん、行った最近、本番前に行ったっけ、行ってないね。じゃあ1月の半ばくらいだ。そうだね、うん、私も行ってないなあ。あもう2ヶ月くらいね。私いつから行ってないんだろう。そんな行ってない、いつから行ってないかな。まあちょっとキューティクルはね壊れ始めているからもう早めに行ってください。はい、これは美容液を。でもちゃんと私美容液で毎回ガーピしてるよ、うん、あの乾かしてるよ。乾かすときはね、うん、トリートメントみたいな美容液みたいな入れて。でもあのね壊れ方が尋常じゃないからちょっとやそっとじゃ治んないんで、ちゃんとねこれ入れてもらう中にね浸透させてもらうのがいい、美容室で。で最近しかもね白髪がすごいのよ。疲れてんじゃないの。ちょっと多分ねここら辺多分ねわかるかな。あー結構な白髪でしょ。結構あるね。そうなのよ、30歳になってドッときたね。これ結構尋常じゃなくあるよね。そんな尋常じゃなくではないけど、まあ何本かはあるなって感じじゃん。うん結構あるな。私白がないよ。ないの。うちのお母さんが多分40代後半ぐらいまで白がなかった。嘘。だからずっと染めてなかった。ほんとに。そう、うちは後半になってから初めて白が染めるっていう、うちの母親。私ずっと白がちょっとねこれね最近ここからピュッて出てくるのが白髪で、苦労してますね。ここにあるもんね、確かに。そう、だからそれを抜かないようにしてる。なんで抜いたらちょっとあれかなと思って。はあはあ、まあいいや、ちょっとまあ、はい、女子らしく、女子らしくいきたいと思いますけど、今日ね、じゃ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 ん、お土産をいただいたんです、こちらから。まあこの緑色のね、はい、袋といえば、そうですね、手抜き所カッパ本舗の今回はなんと桜餅が、またしても桜餅が、桜餅大好き。そう、あの私ね牛久で一番桜餅食べた人だと思うんですよ、3月3日に。そうで今日はね、はい、桜餅の可愛い食べ方を、まあ、教えてくれるんですか。教えてもらおうと思って。はリアクション。だってもう桜餅食べさせたら横に出るものはいないってぐらい桜餅を食べた。桜餅いっぱい食べたんですけど、いやほら今日ご教授お願いします。桜餅の食べ方いただきます。はい、こちらですね、手作り所カッパ本舗さんの桜餅でございます。うわいい匂いがする。うん、このね葉っぱが桜なんですって。そうだよ、知ってた。はい、嘘でしょ、こいつバカなんじゃないの。今週知ったんです。え、3月3日に桜餅をバカのように食って、その時は知らなかったの。その時に知ったの。あ、その時にしたのね。普通に食べてるやないか、いただきます。すごい、こちらのこの桜の葉っぱの酸っぱいところが本当に美味しいの。おそうだよ、桜餅の桜を感じる部分さ、この葉っぱやからね。葉っぱだよね、色じゃないんだね。色が桜っぽいんじゃない。あ
じゃあこのわざとなんか味のついた葉っぱは何なの？だから色もそうだし、この桜の葉っぱっていうのもつけてみたんじゃないかな。うん、いやそうだよ、だから桜餅の桜餅に対ゆえまこの葉っぱやろ。いただきまーす。え、じゃあこのさ、すごいそうだよ、ピンクじゃなくてもいいじゃん。いや桜餅っていうんだったらピンクの方が桜餅っぽいじゃん。だから葉っぱのと一緒に添えてるのはお花じゃなきゃダメでしょ。なんでだよ、分かんなかった。そうかな、いただきまーす。うん、うん、美味しいの。うん、素晴らしく美味しいです。うん、やっぱりなんか、ね、うん、甘すぎないのがいいんだよね、うん、すごくないのが、うん、うん、多分この桜のしょっぱさもさ、うん、これぐらいだからいいんだよね、うんうん、ちょうどいい優しいお味でございます。餅の部分がね、うん、柔らかくて、うん、さすがカッパ本舗さんだって、うん、これ私たち食べてたらみんな絶対食べられないよ、うん、食テロというやつ、うん、いや今いい時間ですか、みんなまだご飯食べてなくて、そう、食テロしてます。お腹減ってる時に今日のデザートは桜餅いかがですかっていう、はい、季節的にはまだギリギリ、うんうん、そう、ちなみにね、うん、カッパ本舗さんも、うん、そろそろ桜餅が終わってしまって、うんうん、次は柏餅、違う、草餅、草餅、あ、草餅に慣れてました。よもぎね。そうで、その草餅が終わったらまた今度柏餅。いや、よもぎはいいよね。うちなんか小さい頃おばあちゃんがよもぎの葉っぱ取ってきてお餅作ってるよ。でもね、よもぎの葉っぱこねて、潰して、そういう文化あんまりないかわかんない。でも手作りっていうか本当にちゃんとよもぎの葉で作ったよもぎ餅めっちゃ美味しいからね。ぜひカッパ本舗さんってね、召し上がっていただきたいと思います。美味しかったです。はいはい、うん、コメント来てます、はい、満足さんがですね、少し前の水曜日にゲストさんで来ていただいた方の美容師に行くっていう方向でチラッてきてます。あ、髪の話ですね、さっきの。そうですね、はい、美容師に行って勧められていますね、みんなから。はい、行かないと、そうそう、言いたくはなるなっていう話ですな、はいはい、頑張って素敵なヘアスタイルになりたいと思います。はい、はい、コメント大丈夫ですか。はい、じゃあ、うん、あとまあもうちょっとだけお時間ありますので、じゃあ女子力を高めるためにね、何かを考えてみましょう。雑か。雑ですね。いやでも、あのぜひあの皆さんにも、はい、召し上がっていただきたいと思います。ね、今ちょっとここで桜餅を食べたことによって女子力が上がりましたから。美味しいものを食べるといいですね。はい。ジャミルさんでもネイル可愛いね。それあのひなまぶしのやつですね。そうです。マシカ、マシカ。顔が全く出てないっていう、かわいそうな。そしたらね、こっちにもね、ジャミオだよ。ジャミオ特別作ってもらうの。そうだよ。すごいわ、かわいいわ。でも意外と丁寧に扱わなくても持ってるようですね。え、丁寧に扱ってる。いや、何もしてない。何もやってなくてもこんな綺麗に持つんだね。ね、うん、でもさ、爪ってば伸びるんだなって思うよね。当たり前じゃないか、ここで。ここで当たり前じゃない、それ。そう、もう伸びてきてるね。伸びた伸びた、ひなまるしの時からこんなに伸びました。でもまあこれね、あのフレンチネイルの方があるから下が伸びても気にならないね。そう、ようにこういう風にしてもらいまして。なるほど、いいですね。網町のあれですよ、グランマムさん、グランマムさんね、はい、ぜひぜひよろしくお願いします。同じこれでやっちゃったらダメだ。ダメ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 、やめなさい。お願いします。はい、いいですね。でもこれすごいんだよ、一本の手やって、一本の手、両方の手やって、3000円なの。おお。二人500円、二つの指。へえ。安い。安い。私ネイル日頃自分あのお店でやることないからさ、自分でやるとしても、でも自分もほとんどやらないしね。なぜ？やっちゃいけないから。落とさなきゃいけないから、ね。そうなんですよ。落とすの忘れちゃったら大変だからね。でもこれはね、女子力ってこと。女子力だね。だからネックレスも今週もしてらっしゃいますし。指輪もしてらっしゃいます。そうですよ、見つけたんです、部屋のお掃除したらなくなったと思っていた、はい、これ結構あれですよ、私お高いやつ。そうですね、7万ぐらいしてましたね。おお、なくしちゃってたんです、ね、7万の指輪を部屋の掃除して見つけるってことは、はい、7万の指輪をなくしていたということですかね。そうですね、それはもちろんメンズからのプレゼントで。残念。あ、7万って分かってる時点でプレゼントじゃねえか。なるほどね、なるほど、ご褒美でございます。自分でご褒美で
可愛いアガットが欲しくて。なるほどなるほど。買いました。誰か買ってください。それでね、そうそうそう、はい、そうですね。もう誰かが迎え来てくれるってことを願ってね。はい。30になりましたからね。そうです。30になって白髪以外の変化ないですか？ないですね。もうちょっと30を感じて、30になる前って29までと30歳になってから何か気持ち的なところで変わるものありますか？気持ちいいですか？はい、疲れやすくなった。29と30でそのパッキリ変わんないでしょ。嘘でしょ。現実的。絶対29と30でパッキリ変わんないわ。疲れやすくなったと感じる。なんか睡眠したいなって思う。今までは寝なくてもいいなと思ってる。これからは寝ようと思う。まあ、多分29歳の時点で睡眠は取った方が良かったかと思うけどね。はい、でもなんか自分的には29歳よりも30歳の方が楽だなと思った。楽？あ、29だと20代最後だから何かやらなきゃならないんじゃないかとか、何かもっと動いた方がいいんじゃないか、やった方がいいんじゃないかっていう気持ちでなんかこう焦るところ。30だったら、あ、変わんねえや何にもって言って、うん、諦めがつくっていうのね。いい意味で諦めがつく。そっか。でもなんか30は30で30の代までにやっとかないとって思うことが出てくるじゃない。だから多分39ぐらいだったら焦んじゃない。まあ、いろいろありますけど ね、 ね。でもまあそのうちね、結婚して子供を産みたいところですね。そうです ね、 ね。チャンミオさんも頑張っていただいて、はい、牛久らしくね、牛久らしくを見れる人になれるように学校はちゃんと牛久市に貢献しないよ ね、 やっぱ ね、 そうだね。女性として牛久らしくの1ページビューを稼がないといけないですか、はい、そうそうそう。私もということで頑張っていきたいと思います。はいはい、そんなお話をしているうちに、はい、もう次のゲストコーナー時間になりましたので、はい、今日はねまたね、うん、行政区のお話で、前回は日立の行政区の大田区長にお話を聞いたんですけど、うん、はい、今回は日立の東行政区区長さんにね、おお越しいただいてますので、はい、またいろいろな貴重なお話聞けるかと思いますので、早速登場していただきたいと思いますが、その前に CM です。どうぞ。正直やっていけるかすごく不安。こちらの荷物どちらに置かれますか？みんなが助けてくれる。この町にはソメヤがいる。牛久に来た。と言ってる間に素敵なゲストさんが登場してくださいました。おかえりなさい。ありがとうございます。はい、よろしくお願いします。あのですね、チャンミュー TV 地域は一つの大きな家族というテーマでございまして、本日もチャンミュー TV にチャンミューファミリーがただいまと帰ってくれたという決定です。口が回ってませんけどね。ありがとうございます。ということで、ゲストさんにはまずですね、こちらのカメラに向かってお名前を教えていただいてますので、お名前を教えてください。はい、日立の東行政区区長の渡辺司と言います。よろしくお願いします。よろしくお願いいたしま す、 ししますということで、はい、はい、そしてね、いや今日ね、後ろにね、こっそりあのね、はいはいはい、来てくださってますけれども、ね、前回も出演してくださいましたが、大田区長ね、はい、日立の区長の大田です。はい、渡辺さんとは隣の行政区で、うんうん、情報交換してとてもお付き合いが深い人です。よろしくお願いします。よろしくお願いいたします。はい、まあ、まあ、いろいろと、うん、あの大田区長にもお話をね、はい、もう、はい、ちょっとこう突っ込んでいただきながら進めていきたいと思うんですけど、はい、うん、でもね、やっぱり渡辺区長とか大田区長っていうと、やっぱりこうね、せっかく地域は一つの大きな家族掲げてるのに、ちょっと距離感がね、そうなんですよ、出ちゃいますからね。聞きたい質問ができなかったりとかして、うん、はい、ちょっとなんかこう硬いんです。いやいや、高齢の、そう、高齢の、そうなので、はい、高齢のニックネームをですね、ぜひぜひ、はい、教えていただきたいと思います。はい、子供の頃はまあ司なので、つっちゃんつっちゃんと呼ばれてましたが、ちょっとそれは恥ずかしいので、渡辺の鍋ちゃんと呼んでいただけるといいかなと思います。あ、もうこれで一気に距離がググッと近づきましたね。ジロちゃん、はい、私の方はジロちゃんの方、ジロちゃん、はい、鍋ちゃん、ジロちゃん、はい、いつもジロちゃんでしたっけ。いや、何でしたっけ、忘れちゃいました。じゃあ鍋ちゃん、ジロちゃんで行きたいと思います。はい、そんな鍋ちゃん、血液型は何型ですか。はい、几帳面な A 型。あ、そのままですね。らしいですね。いや、もう A 型がビンビン伝わってきた。そうだなと思いますけども、まあ、よく言われます。ですよね。え、ジロちゃんは。はい、新潟です。はい、言うと思いますね。新潟です。すいません、なんか。山形。すごいですよ。
みません。はい、じゃあ次行きましょうか。そこまで言わないといけないんだよ、これ。なかなか好き勝手やってる。だいぶ大丈夫。慣れちゃってるね、自分ちゃんも出てる。もうね。今日で4回目でございますから。そうか。でも B 型同士なので、はい、ちょっとですね、うん、扱いも慣れてきましたという感じでございます。手の内を読まれてるんですね。そうなんです、ね、はい、まさか新潟行った時山形言うとは思いませんでしたね。あ、でしょう。発音が分かんなくて最初 B 型ってちゃんと言ってるのかと思ってです、ね、それが新潟っていう。新潟、うん、出身は福島です。近くです。そうだった、ね、新潟の山形の近く、はい、よろしくお願いします。よろしくお願いいたします。会社行った時あの大型新人と言われて大型でした。なるほど。次行きましょう。どうぞ。はい、失礼しました。進めましょうか。はい、ありがとうございます。ちょいちょい話止めてくるんでね、ジロちゃんね。あの気にしないやつ、はい、気にしません。はい、でそんなナベちゃん A 型だと分かりましたけども、はい、ご趣味が気になりますね。ああ、趣味ですか、うん、そうですね、うん、昔は自転車とか乗るのも好きだったんですけども、最近は走るのも、はい、あとジョギングですね、いうのもちょっと好きなところでして、時々でも冬になってからちょっとやめちゃいました。そうです。やっぱり暖かい時に朝起きてね、うん、走るのはとても気持ちがいいので。どれくらい走るんですか、朝走るとしたら。朝5時ぐらいに起きてだいたい1時間ちょいぐらいで、まあ、10キロぐらいですか。10キロいかないんですね、まだ走ってるよりも歩ってるのと同じぐらいなので、うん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 、先日会社の友達とその話をしたらですね、うん、あ、それって走ったり止まっ歩ったりするインターバル走法って言ってですね。なるほど、初めて聞きました。そう、うん、あ、そんな素敵な名前があるんだ俺の走り方にはって言ってね。あ、それからそういうのをちゃんと言えるような、なるほどね、趣味インターバル走法と、はい、いうことで、はい、いいですね。だから季節を感じることもできますしね、はい、結構その、うん、ちょうど日立の牛久っていうのはですね、うん、網戸のこう教会の近くにありまして、うんうんうん、ですから朝走り出すとすぐ網の方に抜けて、うんうん、向こうのこうのどかなところをこう走るのが、うん、気持ちがいいですね。あっちの方まで行くんですね。なるほどなるほど。すると車もあまりない、うんうん、田んぼのあぜ道とか、うんうん、そういうところをトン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 走ってると、なるほど、とても気持ちよくて、なんかこう都会的な日立の牛久からちょっと自然を感じる、網の方まで、とてもいい感じですよね、そういう意味では、うんうん、あの辺り好きですね、はい、じゃあ牛久のおすすめスポットと言ったら、そのあたりになりますか。ジョギングができるそのあたり、はい、あとは牛久運動公園の裏側のあたりも、はいはい、あの辺走ると虫がいたり、はいはい、いろいろこうね、はい、気持ちがいい感じで走れますから、朝特に、はい、いろんな方もジョギングされてる方と、まあ、挨拶しながら走って、はい、結構気持ちいいですね。じゃあご近所さんとかもあ、どうもみたいな感じで、はい、そうですね、はい、だんだんこう顔見知りになってきて、あ、いいですね、交流までやって、はい、ね、素晴らしい、はい、いいなと思いますね、はい、ちょっと早起きができればやってみたいですけど、はい、よく歩ったりそのインターバル走法なんで、うん、よく後ろから抜かれたりするんですけど、私は今度走った時にまた抜かしちゃう、はい、そんな感じで、楽しんでます、はい、なるほど、ありがとうございます、はい、じゃあ早速、うん、本題に行きたいと思います、はい、ね、楽しく会話もね、はい、緊張もだいぶほぐれてきたでしょうから、はいはい、じゃあ早速行きたいんですけれども、まずは日立の東行政区についてもちょっとお伺いしたいんですけれども、はい、大田区長がこの間話してくださった日立の行政区が、まあ、どういう形で分かれてるの、日立の東と、どの辺りになるんですかね。日立の行政区の東側が日立の東行政区、うんうん、住所はみんな日立の東なんですけど、あ、どっちも日立の東になるんですね、はい、はい、行政区名が日立のと、うん、東側に広がるのは日立の行政区と、で西はまた西で日立の西ってあるんですけどね。そうですね、はい、あ、じゃあ日立の地区に行政区って何個あるんですか。日立の東、日立の西、うん、はい、ビューパルク日立の、それから日立の中央、はい、日立のをつくのは、うん、5個ありますね。あ、そんなにあるんですね。近隣は大中とかですね、うん、下根とか、はい、マニアとかいるんですけど、日立のつくのは5つです。いやでも、いつぐらいにあれですか、ナブちゃんは牛久の方には。13年前ですかね、うんうん、にこちらに引っ越ししてきまして、日立の東では4軒目ぐらいですね。じゃあもう本当に最初の方に。最初の方です、はい、なのでうち建てた時にはまだリフレが家から見えましたから、はい、すごい、もう何もじゃ何もないっていう状況で、はい、
今何もない時の状況ですね。実は大田区長がね、今日ね写真を用意してくれましたけど、大田区長って言ったからすごいですね。13年前っていうとこれぐらい、これはちょっとなさすぎですね。その隣ぐらいですかね。はい、まずじゃあその左の、まずこれだったんですね。これがね平成10年の、3月14日に日立の市景気ができたという、はい、この頃は日立の東行政区さんは貝も形もなかったんです。ないですね、はい、もう何もないように見えますね、はい、じゃあ こういう状態の時にここに住もうとダメちゃん思ったわけですよね。そうですね、はい、すごいこう大冒険じゃないですか。その前はですね筑波に住んでたんですけども、そろそろ家を建てたいなと思って筑波のあたりを見るとですね、その頃って土地なかったんですよね。 TX も走ってませんでしたし、ですから造成が進んでなかったので、じゃあどこだって探したら、まあここあの人ニュータウンということで、あの日立の東あたりがようやくこう造成が始まった。徐々にこうやって、その頃の日立の東がですね、もうちょっと緑の多い写真があります。緑の多い写真、こっちですかね、はい、そっちかな、そうですか。そう、これのね、この画面の左の方は今の日立の東行政区の元なんですよ。今ちょうどかぶさってるところですかね。その左の方ね、そこはベニヤズマっていうね、さつまいも畑とかですね、そういう土地だった。で右の方が、あの日立の牛久駅ですね、はいはいはい、中央があの日立の行政区のまだまだその畑、山林の地域でした。でもこういう状態のところにやっぱつくばで探しててやっぱりね、全然こう自然豊かすぎる感じでお家を買おうってすごいこうあれですよね、思い切りが先見の目ってやつね。でもここはやっぱりこう開けていくっていうのはやっぱもちろんこう団地になってこう家が増えてるっていうのは、ね、まあ駅にやっぱり近い方がいいよねっていうのもあってですね、で TX その頃、まあ、伸び伸び計画が伸び伸びだったもんですから、やっぱりあのそれを期待するよりはもうすでにあの常磐線通ってますから、そこの駅の近くってなると、まあやはり日立の牛久駅近辺だったっていう感じですね。なるほどね、はい、でまあこう徐々に発展していって、ね、まあ最初 4番目にこう立ったってことですけど、まあ、その後今どれぐらい日立の、今ですね1000件ぐらいになってますね、はい、4件が1000件になってますね、はい、本当13年の間に4件から1000件、ね、すごい数の250倍じゃないですか。そうですね、早いですね、すごいですね、はい、やっぱりあの生活してて環境全然変わったなって実感ってありました？そうですね、まあ当時こちらに引っ越してきた頃って、お店なかったですよね、赤さんね、あ、ジロちゃんね、はい、ジロちゃん、はい、ナベちゃんが来た頃よりかジロちゃんが来た方が古いんですけど、リフレの下にカプリチョーザっていう、ありましたね、ありましたね、イタリアンレストラン、はい、あった、それと横にローソン、ありましたね、ありました、その2つしかなかった、はい、なかったですね、なかった、これしか入ってないっていう、これしか入ってない、で牛久まで買い出しに行ったんだよね、カプリチョーザありましたね、ありましたよね、あれ私の先輩がアルバイトしてまして、行きましたカプリチョーザ、日立の牛久のリフレの下にカプリチョーザがあるって知ってる人は相当いないですよね、まあいないですよね、あの若い子たちは知らないんでしょうね、ね、ローソンなくなったのめっちゃもったいないなと思いましたね、いい場所だったんですけどね、そうですね、でもそうですね、お店なかったですね、はい、でもどんどん増えましたよ ね、はい、あのただ増えてるんですけども、うちの自治会の周りではそんな増えてないんですよ、すべて日立の行政区さん の領域なんですよ、まあ、駅に近いのはね、日立のですから、はい、駅の近い方から店ができるということですね、ですから本当は自治会でもですね、参上会員としていろんなそのお店の方をこう取り込みたいんですけども、ジロちゃんの方なんですね、どうにかしないと、いやいや悪いね、ナベちゃんいやですから、うちの方もね、どんどん西大通りにこう延長したところに、あのお店建ってほしいなっていうのはありますんで、ぜひあのこちらの方にもお店建ててほしいなと思いますね、はい、運動公園の目の前ですからね、日立の東のね、あの伸び伸び感っていうね、自治会館と、だからあの運動をするとか緑の多いのは日立の東行政区さんで、駅に近いっていうのは日立のですね、はい、なるほど、なんかここは日立の東のいいとこだよ、みたいな、あ、そうですね、
まあまだ13年ぐらいしか経ってませんので、はいうんはい、そういう意味では若い人たちが土地を求めて家を建てようとして、まあ、移ってきたっていう意味では、うんまあ、住民の方たちが皆さんこう活発な感じはしますね。で平均年齢みたいな、はい、なんて世代別の人口がおかしいことになってますね。おかしいことっていうか日立のエリアだけ凄まじく若い、ねうんはい、高齢化率って言ったら日立の東さんって 5% 台ですよね。 5%、6% ぐらいですね、はい、日立の方が大体 6% から 7% 近いんですね。牛久の平均の高齢化率が22% ぐらいですから、とてもない。全然違う、全然違う。だって駅から降りる人のやっぱり様子もちょっと違いますもんね。日立の牛久で降りる人たちと牛久駅って、年齢層ね、変わりはやっぱね。そうですね。だからね、やっぱり全然同じ牛久なんだけど、ちょっと違う気が、ね、一面を持ってるって感じですね。若い街ですね、はいはい。そういう若い人たちにまあやっぱり、あの行きたいなというお店とかですね、うんうん、そういう街づくりというか、うん、をしていきたいなとは本当は思ってるんですけどね。なるほど。なんかあのいろんな私も行政区に回って集会所回ってるんですけど、うん、なんかこうイベントごとにそのなんだろうな親御さんが、はい、もうちょっと若い方にその集会所来てもらいたいな、みたいなことを言う、はいまあ、区長さんがいらっしゃるんですけど、日立のはどうですか？この前あの昨年あの自治会館が愛称でのびのび館っていうんですけどもができまして、でそれのお披露目会やまたあの夏祭りも初めて自治会館で行ったんですけども、そういうところに集まってくる方を見るとみんな若いあのご家族の方で、もう小さい子どもがもうね皆さん集まってくれてますし、またあの実はいろんなそのリタイアされた方もリタイアされてからこちらに移ってくるっていう方も、うんまあ、ちらほらおりまして、そういう方たちのコミュニティっていうのもですね、うんまあ、できて、まあ、あの自治会館のそういう集まりにはですね、うん、結構集まってきてくれますので、うん、なんかこういい感じで育ってきてるなっていう気はします。チャンネルさんのびのび館行きましたよね。行きました。取材に、はい、お伺いして、オープンもすごい広いところですね。できたばかりの時で、はい、すごい綺麗で、うんはい、そうだったと。で行くのも本当にもう伸び伸びっつうでしょ、うん、だから名の通り伸び伸びだね、本当に行ってみるといいところですよね。なるほど。愛称もなんかつけないといけないなっていうふうに思いまして、これあの住民の方に公募したんですね、うん、それでまあいろんなこう名前が出てきたんですけども、やっぱりなんか伸び伸びっていう言葉がいいなと思いまして、まあ、それで選ばれまして、はい、伸び伸び感、なるほど、ぜひ皆さん使ってください。はい、愛されるね、愛されるね、はい、でもなんかこう13年こっち住んで13年で、うん、でその新しい町で本当にいろいろと変わっていく中でこう区長をやってくださいってなったわけじゃないですか、うんはいはいはい、こう区長さんあるあるじゃないですけど、日立の行政区でも大変だなと思うこととかあったりします、うん、それはないですか、あんまり。そうですね、うんうん、そのやはりこうすでにまとまっている何かこう行事があったりとか、なんかこう運営方法があるというわけではないので、新しくどんどんこう自分たちでアイデアを出して作っていかないといけないというところはまあ大変かなというのはあります。で、まあ、例えばこれまで実うちの行区長さんって2人前にね、岩岡さんという方が5年間やられまして、でその後沖さんという方が5年間やられてということで、まあ、あのそれなりのこう味のあった、流れでずっと来たんですが、やはりもう1000件以上になってくるとですね、やはりこう長期にやっていくっていうのが一番いいんですけども、やはり若い世代で行くと働いてる人たちが多いので、そこでこう行政区長をですね長くやるってなかなかやっぱり難しいということで、実は何ていうの、本部役員の数をこう急にぐんと増やしたんですね。みんなで仕事を割り振ろうよと、ということで、それを去年あたりからちょっと改革しまして、で増やしてみんながみんなでやろうよっていうふうにしたので、まあ、そういうのもあってですね、住民の方もなんかこうそのぐらいだったらやっていいかなっていう雰囲気ができてきたかなっていう気はしてます。まちづくりっていうのはまあちょっと難しいんですけど、やっぱり今ナビさん言ったようにね、
参加するだけじゃなくて自分が当事者になって自分たちが町を作っていくっていう気分を盛り上げると、はい、それを特にあの高校生、中学生、小学生、ね、子どもたちの時代からそういう雰囲気を作っていくっていうのが非常に大事だと思いますね、はい、特に日立の東若いですから、うん、若いですね、うん、なかなかそう言ってね、思いながら作っていけるっていうところに住めること自体はね、だから珍しいですからね、せっかく、ね、住んでるからにはみんなで作っていくっていう覚悟を持って、ね、行きたいですね。そういうのも面白い、うん、ね、来たの一つですね、はい、新しい町をなんか自分たちで作っていくみたいなのってね、いやだから今後の日立の牛久がどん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 楽しみだなと思いますけれどもね、はい、いやでもこれからまたこう人がすごく増えてきて一気に250倍になってからまたちょっと今後また、はい、まあ、ちょっとは増えていくと思いますけど、はい、それがなんだろう、増えなくなることもそうですね、はい、ありますよね、そこからがまたまたそうですね、新しいまた町づくりの方針がどんどん変わっていってっていうのはあるとは思いますね。やっぱり今40代ぐらいの方がまあ中心に作られている町だと思うんですが、20年経つと皆さんも定年退職、やっぱりそこで高齢化率が 50% になっていったりとかっていうのはあるとですね、今からそういうシルバークラブとかそういう活動をですね、どんどんみんなでこう広げて、みんなが顔見知りになるようなですね、そういう活動を広めていきたいなというふうに思ってます、はい、もうひょっとしてエンディングのテーマ、エンディングテーマ流れてきちゃって、はい、あっという間でしょ、なべちゃん、あっという間なんで す,、ね、んです、もうドキドキ段階喋るつもりだったんでね、なべちゃんに聞きたいのは、はい、やっぱりこうなんだろうな、牛久と日立の牛久って、うんうん、まあ、同じ牛久だけどちょっとカラーが違うみたいなのがあったりするじゃないですか、はい、だからなんか日立の牛久の方って結構なんだろう、牛久っぽくないって言ったらあれなんですけど、なんかこうどちらかというとこう都会的な感じで、なんかこうなんだ、だからこのなんすれ違った時に、だからさっきもインターバルなんとかの時にすれ違った時にご挨拶するとかっていうのが結構なんかこう、あ、同じだなと思って、あ、そうですね、そういうのは普通にあるわけですよね、やっぱり地域ですね、はい、だからなんか変になんか意識しすぎて日立の意識は都会だからみたいに思ったりとかはしちゃいかんですよね、はい、そうですね、うん、まあジロちゃんが進めてるその田園風景とかそういうところを重視したそういうウォーキングラリーとかですね、そういうものをこう広めて、日立の人ニュータンとかあの辺に住んでる人たちもみんながその従来の牛久のいいところも理解し合う、まあ、お互いにですね、理解し合えるような町づくりっていうのは必要かなとは思います。日立の牛久って面白いところで、利便性と同時にあの牛久の原風景、里山とかね、それが残ってる非常に稀有な町なんですよ、はい、そこら辺を子どもたち理解して、こんだけいいところなんだよっていうことを子どもたちの時代から、体験させてあげたいと、で将来は自分たちが町づくりの主役になるんですよっていうことを今のうちからやっていきたいな、うん、っていうのを常々鍋ちゃんと私と話します、うん、はい、なるほど、いや本当そういう町に、ね、上手ですね、やっぱり、うん、うまいでしょ、まとめるのまだまだ、はい、1時間がありますから、もう伊勢じまい、もう伊勢じまい、本当にあっという間になっちゃったんですけどね、はい、最後はチャンミュー TV の谷町スポンサーさんを紹介してコメントがね、来てると思いますので、コメントの確認をして、まあ、バイバイしたいと思いますので、一回ですね、谷町スポンサーさんご紹介します、どうぞ。チャンミュー TV は佐藤新聞補様、高萩カントリークラブ様、筑波中央法律事務所様、株式会社ソメヤ生活支援部様、ツインギー&パラダイス様、旬の台所レンコン屋様、旬の台所シャンシャンタツ様、うまみどころ新月様、株式会社山陽ホーム様、南部コーヒー様、塚本産業株式会社様、野口ハウジング株式会社様、ナイトスポット桜様、化粧品提供はタイアス様の提供でお届けいたしました。はい、戻ってきましたけどね、もう一つ、まあ、3月から有限会社渡部紹介さんがねスポンサーになってくださいました、ありがとうございます。はい、コメントありますか。はいはい、コメントですね、うん、満足さん、はいはい、なべちゃん、うん、牛久シティマラソン出てましたかって聞いてます。
実はまだまだ自信がないんですね。まだもう少しインターバル走法でもいいんですけども、まあ、もうちょっと連続して走れるようになったら出てみようかなとは思ってます。よろしくお願いします。10キロ行きましょう。10キロ。そうですね、そこから始めたいと思います。タカちゃんがですね、日立の地区はいろいろな自然があっていいよね、うん、もう一軒タケちゃんが、うん、日立の行政区って5個もあるんだね、うん、またタカちゃんがですね、日立の牛久駅周辺もだいぶ発展してきましたよね、うん、で満足さんが日立の東を見ると昔と全然違うのが改めて分かりますね、うん、でタカちゃんが日立の牛久のカプリ調査行ったことあるな、うん、で満足さんが今の取り組みが日立の東の歴史になっていくわけですから頑張ってください、はい、とコメントいただいております。ありがとうございます。さんのコメントありがとうございました。本当にね、貴重なお話を、はい、今日はありがとうございました。皆さんも今日も見てくださってコメントくださってスタジオに遊びに来てくださってありがとうしくでございました。また来週もウキウキハッピーにお届けしますので、来週もぜひぜひチェックしてください。週末牛クリーン作戦なので牛クリーン作戦にも参加してください。それではおやすみなさい。バイバイ。見てね。